I can. Oh boy. It is.我が館へようこそいらっしゃいました。あら。どうかしました？いえ、男性2人で訪れる方は珍しくて。 チケットのサービスは相性診断になりますが、よろしいですか？
大丈夫です。よろしくお願いします。それでは。Shouldn't they be sitting down? どうやらお二人の相性はかなり良好のようですね。互いを信頼し合える良き関係が続くという暗示も出ています。本当ですか？なんだか照れくせえな。ただしこの先何もなければですが。OK。エニシにしても絆にしても結びつけるのは重いです。今後お二人や他の方々がどのような運命をたどるにしても、それさえ忘れなければ途切れることはないでしょう。どうかお忘れなく。ああ。肝に銘じます。最後の占いはちょっと気になることを言われちまったが。でも楽しかったじゃない。コウのおかげでようやくチケットも使い切れたよ。まあ俺の方もいろいろ回れて目いっぱい楽しめたぜ。一緒にチケットを使わせてくれてあんがとよ。どういたしまして。ジュン、どうかしたのか？あ、ううん、別に大したことじゃないけどさ。さっきの占いも意外と興味深くて面白かったけど、コウと一緒じゃなかったらずっと入らなかったかもなって。え？考えてみればずっとそうなんだよね。
この森宮でみんなと過ごす中でいろいろなものを見て経験して、僕自身ですら知らなかった自分の新しい一面に気づかされたりもして、コウたちに会えて本当に良かったと思ってるよ。Love confession. 何をいきなり口走ってんだっての。まあ否定はしねえけどな。今日はありがとね、コウ。この後はバイト入ってるんだっけ？気をつけてね。ああ、ありがとうよ。
れたんだ。時坂くんまで。そのちょうど居合わせまして。容体は大丈夫なんすか？うん、それが単なる過労だったみたい。最近働き詰めだったのがたたっただけで大したことはないんですって。今はゆっくりベッドで点滴を打ってもらっているわ。はあ、そうでしたか。やれやれ、骨折り損だね。せっかくあいつがくたばるのが見られるかと思ったのにさ。ゆうくん、お前な。ふん、それは残念だったな。心配して来てくれて。いや、入るな。世間をなめきった胃の中のカーズの顔など見たくもないからな。珍しく気が合うね。こっちも別に会いたくないし。それにしても過労なんてね、自己管理ができてない証拠じゃん。情けな。もう二人とも。なんつうか、徹底的に馬が合ってないんだな。ふん、相変わらず口は達者だが、葵からも話は聞いているぞ。いまだにあぶく銭を稼ぐ程度の凝り口座しか持っておらんようだ。その分だと不測の事態に直面した時の融通の効かなさも相変わらずか。言い返せんか。やはり何一つ成長していないようだ。所詮お前はそこまでの男。篠宮の家から逃げた判断だけは褒めてやるべきかもしれんな。お父さん、さすがに言い過ぎよ。ふん、いいさ、今のでせいせいしたよ。お望み通り、もう家には。聞き捨てならないっすね。
誰だね、君は。勇気の先輩です。確かにこいつは生意気だし、いろいろ危ういところだってある。でも勇気は勇気なりにちゃんと成長しているんです。家庭の事情にとやかく言うつもりはありませんが、そばにいた俺たちを差し置いてこいつを評価しないでください。先輩、時坂君、君は。すみません、部外者が出過ぎたことを言ってしまって。俺はここで失礼します。先輩。お父さん？いや、何？不肖の息子も周りの人間には恵まれていたようだと思ってな。お父さんたら。やっちまった。すまねえ、せっかく家族で話せるチャンスだったってのに。俺のせいで余計にこじらせちまったかも。まあ大丈夫でしょう、もともとこじれてるし。それよりも株のこと完全に忘れちゃってたな。そういえば大丈夫なのか。まあ元手の100万くらいがパーになっちゃったくらいさ。確かに大損はこいたけど、でもまあ先輩と一緒に来てよかったかな。何を言ってんだか。
だったか。また会ったね、お兄さん、お姉さん。あなたは。レム。まさかこの異界はお前の仕業なのか。いや、今回僕は何も干渉していないよ。ここは言うなれば迷宮ではない異界。ザナドゥが持つもう一つの側面とも言える場所さ。迷宮ではない異界。異界のもう一つの側面、話には聞いたことがあるけど。そう、本当にあったのね。この地に引き寄せられたのは全くの偶然だろうけどね。念のため様子を見に来たけど、これなら問題はないかな。待ちなさい、あなたにはいろいろと聞きたいことが。それじゃあ、ここにはグリードも徘徊はしていない。しばらくすれば消えるだろうから、二人でゆっくりしていくといい。ゆっくりしてけって。やれやれ。まったく、一体何をしに来たんだか。まあとりあえず危険はないみたいだし、一安心ね。それにしてもこんな綺麗で穏やかな異界もあったんだな。ええ、美しくて現実離れしていて。Xanadu。 そう名付けられた理由の一端がなんとなく分かった気がするわ。 Xanadu。 まあ確かにな。ありがとな、ヒラギ。他の連中には悪いが、おかげでいいもんが見られた気がする。異界に関わってなきゃこの場所に来るなんてことは多分なかったはずだし。元を正せばヒイラギのおかげってことになりそうだからな。
そんなことはないわ。あの異界のこといい、謎めいた側面は未だ多いけど、私も時坂君たちと出会わなければ今ここに立ってはいなかったと思う。だからこちらこそ礼を言わせてちょうだい。お互い様か。この先もきっといろいろあるんだろうが、ヒイラギたちと一緒ならもっといろいろな光景を見られそうな気がするな。ええ、これからも頑張りましょう時坂くん。 XRC のみんなと一緒に。
Talk to the whole damn city. Jeez. They have a cat at school. Yare yare. Ii kainushi ga mitsukatte yokatta na. Hai. Hontou ni. Kou senpai. Arigatou gozaimashita. Betsu ni ore ga rei o iwareru koto ja nai daro. Sora datte issho ni achikochi mawatte kureta shi na. Sore wa sou desu kedo. Senpai no okage de kizuketa ki ga suru desu. Otou-san no kotoba no imi ni. あの猫を助けてあげられたのは私たちだったから。それはきっとお父さんとは全く別の強さです。壁が人それぞれ存在するなら乗り越える方法もまた人それぞれ。 人と比べる必要なんてなくて、ただ自分自身の分を求めればいい。それがお父さんが伝えたかった言葉の意味なんだと思います。 なるほど。自分自身の分か。できれば私は今回みたいに誰かを守るために強くなりたい。そのための鍵は XRC でこそつかめるような気がします。 そうかもしれないな。改めてよろしくな、ソラ。XRC のみんなと本当の意味で強くなるためにも。
します。
No life jackets. その聞いてもいいすか、プライベートのごたごたっての。なんとなく予想はつく気はしますけど。ええ、主に親戚方面とのやり取りです。XRC の活動には関係ないので報告していませんでしたが、実はこの間の事件をきっかけにミクリアさんとの婚約話が完全になくなることになりまして。 Well, thank God. ああ、そうだったんですか。まあ、あれだけのことをやらかしたら当然ってやつか。もともと本決まりではなかったので、おじさまたちも口出しできなかったみたいです。ですが早速代わりを立てようという話が上がり始めているらしくて、おじいさまや京香さんがなんとか食い止めていてくれてますが、やれやれ、まだ半月も経ってないっつうのになんつうか懲りないっすね。ええ、さすがに私もちょっとヘキヘキしてしまうというか。でもある意味これも宿命なのかもしれません。私が北斗に名を連ねる以上は切っても切り離せない。ミクリアさんも言っていましたが、結局茶番でしかないのでしょうね。
Mitsuki-senpai. Oh, sumimasen. Mata gujippoku natte shimatte. Tokisaka-kun aite da to, zui yowane mo dedekite shimau mitai desu. どうか心配なさらずに、私事でXRCにご迷惑は。先輩、迷惑だなんて思うわけないっすよ。 だって俺たちもう仲間じゃないっすか。 だろうが、私事だろうが、遠慮せずに愚痴ってくれていいんです。その中に手伝えることがあるなら、いくらでも手伝います。俺も、柊も、潮先輩や空も、 勇気は問わねえだっている。今まで先輩が支えてくれた分、精一杯力になりますから。 ありがとう、時坂君。なんだか頑張れる気がしてきました。いろいろなしがらみはありますけど、負けてられませんよね。<笑>その息っす。頑張りましょう、先輩。 XRC に集った同志として。 さてと、そろそろボート小屋に戻りましょうか。美月先輩、結局眠っちまったか。 先輩もお疲れみたいだし、もう一周くらいしてから戻るか。
よう、時坂君。今後ともよろしくお願いしますね。ありがとう、時坂君。今後ともよろしくお願いしますね。どんな用かしら？それじゃあね。
There's a Tomy and company. Mm.
時坂君。池が凍ってる。ありえない光景ですね。You were here in the park, Tsuki. ええ、ちょうど近くでしたから。Like literally here. アスカさんや他のみんなもこちらに向かっているようです。被害につながるかも分かりませんし、私たちだけでも先に調査を始めませんか。交代しますね。
Where the hell have you been? Sprite's gone. That's really eerie. I'm talking to an invisible guy.
And the fact that there's an event going on around is even worse. My guess is they ran out of memory and they didn't have enough to process that particular model. It's the only possible explanation.狂ってしまいそうです。この先に元凶がいるのは間違いなさそうですね。
行きましょう。
君。何もかも凍って幻想的にすら思えますね。そうですね。空気も恐ろしく澄んでいますし。砕けてる。よし、ゲットだ。ここは任せてください。行きます。結界よ。
開するぜ。厄介そうな相手だな。交代しますね。変わります。大丈夫か、ソラ。すみません。気合を入れ直します。でもこの霊気、長居はしていられませんね。
しますね。結界よ、パーミット戦。滑り上がる。結界よ、結界よ、それ結界よ、ですね。よっ、あっ、貫け、うん、結界よ、うん、結界よ、さあ
剣の台、注意しましょう。交代しますね。パーミット剣。Thank you.
決めるぜ！オラちゃん！コンプリアーだ！
気に行きます。Couldn't take that that short. やれやれ、一足遅かったみてえだな。て、本当にマンションの目の前じゃん。結構騒がしいけど、池が凍ったって本当なの？はい、異界化が収束したらあっという間に溶けちゃって。あくまで異界の霊属性による氷結。得意点が消えたら現実世界における影響を保てなくなったんでしょう。さすがはアスカさん、気づいていたみたいですね。ちなみにエルダーグリードは霊属性のエレメンタルでした。そうですか、やっぱり。どういうこと？それって異界で働いている
あの法則のことですよね。ええ、昨日から起きていた事件。それらは異界の属性が現実世界で暴走したのが原因と考えて間違いないでしょう。炎、風、鋼、霊、そして影で構成される五属性。エルダーグリードの特徴から見ても、この凍結現象は霊属性に違いありません。ってことは、柳スポーツで起こったのは風。バネ組は炎ってわけか。確かに昨日のボヤもあっという間に消えたようだが、なるほど、完全に一致してるね。となると水道の凍結っていうのもそれが原因だったわけだ。なんとなく理解が追いついてきたけど、どうしてそんなものが連続して起こっているわけ？そいつは確かに。属性の暴走、考えたくはないけど、ひょっとして、あ、何今の。気持ち悪い。気をつけて、みんな。震度2か3くらいか。うん、そうみたいだね。
小規模ですが間違いありませんね。ええ、10年ぶりかしら。やれやれ、厄介なことになったわね。ホロークエイク、そいつがさっき起きた揺れの名前ってわけか。それって普通の地震とは違うの？地殻運動の結果である地震とは根本的に異なるわ。時空間そのものが振動する極めて特異な超常現象。その後に起こった地震はあくまで余波に過ぎない。時空間が振動する現象。正直とんでも科学って切り捨てたいところだけど。でもそう言われると納得です。周りの空間と一緒に自分自身が揺らされたような。うん、私も学園で同じ揺れを感じたけど。感じられないんだよね。はい、認識できるのは的確者や霊能力、感能力の高い人だけかと。裏の世界においては最も恐れられる最悪の一つです。神話級グリムグリードに引き起こされるという点において、おい、そいつは。音声
戦の時に聞いた。それじゃまさか。10年前もそうだったってのか。ええ、あの時は最悪のメカニズムまでは説明しきれなかったけど。10年前に観測された直近かつ史上最大の虚空死。それこそが東京明細なのよ。夕闇の人。元凶となった神話級のグリムグリードは事件後にそう命名されました。東京全土の空を黄色に染めるほどの異界化を引き起こした存在。その権限と同時に最大規模の虚空心が連続して発生し、それに誘発され、地震、竜巻、落雷、さらに寒波や小気までが発生しました。文字通り東京は混沌に包まれたんです。その後、ネメシス、ゾディアック、クロノス・オルデン、異界に関わる三勢力の共闘によって、なんとか元凶は討伐されたけど、それでも3万人にも及ぶ犠牲は避けられなかった。それがあの日の真実ってわけか。空の異常といい、おかしな現象が起きてたって噂はされてたけど。そんなことが裏で起こっていたなんて。本題はここからよ。今回起きていると見られる異界属性の暴走。東京明細の前兆として起きていたものに酷似しているの。先ほど起きた虚空心の規模はその時の数千分の1程度だけど、
あれを引き起こした存在は確実にこの森宮に潜んでいる。そういうことだったのね。おそらくその存在こそ今年に入ってから森宮において異界事件を頻発させた元凶でしょう。あまりに強すぎる怪異は存在するだけであまたの災厄を引き寄せてしまうものですから。そいつは何者だ。一体どこに隠れてやがる。コウ君、居場所については推測できる情報が少なすぎます。ですが、正体についてはある一つの仮説が成り立つかと。仮説？10年前に討伐されたグリム・グリード、夕闇の使徒。その眷属が生き残っている可能性がずっと指摘されていたのよ。魔女の時の黒犬や魔鳥と同じ。だが東京を壊滅させかけた化け物の眷属ともなれば。事態は一刻を争うだろう。He just knows where to go. あなたは三月先輩のおじいさん。お疲れ様です、皆様。先ほどの虚空心をもってゾディアックも同じ結論に至った。現在この町のどこかに夕闇の眷属がいる可能性は高いと言わざるを得まい。おじい様、ネメシスも同じ判断です。現在私以外の執行者を派遣することも検討されています。兆候が始まった今、もはや予断は許されぬはずだ。ゾディアック、ネメシスがすでに対応に動き出した今、XRC 諸君、
君たちはどうするつもりだ。大切なものを守る。それが俺の、いや俺たちの選んだ選択っす。相手が何だろうが、それだけは変わりません。ましてや10年前のあの最悪の残り火ってやつが森宮に降りかかろうとしてるのなら、なおさら引くわけにはいかねえ。はい、降りかかる火の粉は払うのみです。元ブレイズの名にかけてこの町はこの拳で守らせてもらう。まあここまで来たからにはラスボスもきっちり止めないとね。スピカの大切なホームの一つ、そんな最悪の隙にはさせない。私も XRC におけるゾディアックの代表として、同じく XRC におけるネメシスの代表として己の使命を全うするつもりです。みんな、Wow, good luck, guys! 決意は固そうですね。ならば改めてお願いする。どうか力を貸してほしい。10年前の悪夢を晴らし、森宮と東京を守るためにも。
ちゃん。せっかくあんな風に心配してくれたのに。謝ることじゃねえだろ。風邪なんて引くときは引くもんだ。今日は一日ゆっくり休め。帰ったら俺も顔を出すからよ。ありがとう、こうちゃん。
Hmm.